鍋ちっちゃい。見てこれもうすでに野菜がこれちっちゃすぎるよこれ。やば。もう無理だよ。もういっぱいになりました。ちょっと無理じゃない？無理だ。すき焼きできません。終了のお知らせ。なんでこいつら同じ方入ってきた？はいはいはい。野菜の苦味の匂いみたいなのと、うーん。甘い匂いと。うん。
タになってますね。でしょう。正月じゃないけど。まま固定。
horses from the moon.